お待ちしておりました。早速ですが、ご主人様が首を長くしてお待ちしています。こちらにどうぞ。いかがいたしましたか？失礼します。はじめまして。私が当エンパイアクラブのメイド秘書です。以後お見知りおきを。すみません、あなたのおじさま、つまり私のご主人様。また高飛びか。会って間もないあなたにこういうことを言うのは失礼かとは思いますが、あなた騙されました。そろそろ状況を説明しても構いませんか？始まりはいつものおじの思いつきでした。はい、そうなりますね。具体的にはメイドたちの作る料理やメイドたちが踊るダンスなどでしょうか。この絶望的な状況から再建を成功させ、尽力しあがき、そういったことに価値を見出すのでしょうね。は？何をかっこつけてるんですか？ただの金持ちの道楽です。現状のエンパイアクラブは少しでも借金を返済するために全ての施設を売り払っており、まっさらな状態です。当然施設がないので経営もできず、現在は開店準備状態。先ほど説明した通り、3人のメイド以外は従業員がゼロ。あなた、そうですね、もう私のご主人様でしょうか。ご主人様には今から様々な試練に立ち向かってもらいます。経営に必要なメイドを集め、そのメイドを理想のメイドに育て上げ、一人前のメイドとする。施設を建設し、設備を充実させ、理想のエンパイアクラブを作り上げる。そして、借金の返済のため、資産家たちの様々なオーダーに応える。羅列すると膨大に感じますが、一つ一つ乗り越えていきましょう。メイドたちと一緒に。以後、何か疑問がありましたら、何なくて。敬語はやめにしましょう。私は何でも構いませんが、他のメイドに示しがつかないのでは？不可能です。あなたのサインが書かれた契約書をお読みください。残念ですが、もう逃げ道はありません。これからよろしくお願いいたします。今後の経営方針、展開についてお聞かせ願いたいところではありますが、まず何よりも、メイドと顔合わせをするべきでしょう。エンパイアクラブの基本はまず、メイドです。どんな豪華な施設や屋敷を建設したとしても、メイドがいなければただの大きな建物です。はい。現在残った仕事を片付けている最中ですが、呼び出しますか？それはいいことですね。それでは私は同行しませんので、一度二人きりでお話をするようお願いいたします。
もしかしてあなたが新しいご主人様ですか？今日だったんだ。何も聞いてなかったから準備何もしてません。お茶菓子、お茶、メイドらしくおもてなしを。そうですか。それなら分かりました。あなたのことずっとずっと待っていました、ご主人様。これからよろしくお願いします。はい、私はこのエンパイアクラブに入ったばかりなんですけど、すぐにお店をお休みにするって言われちゃって、ご主人様忙しいみたいでほとんど会ったことがなくて、だからちゃんとお使いができるご主人様のことずっと待っていたんです。私このエンパイアクラブで初めてメイドとして働くことになって、こんなことになっちゃったから、こう、こね？あって？そういうのがないから、ここで待つことしかできなくなっちゃって。ありがとうございます。ちゃん付けじゃなくていいですよ。ご主人様はご主人様なんだから。優しそうなご主人様でよかったです。待っている間ちょっとだけ不安でした。大丈夫ですよ。なんか頼りになりそうな優しい男の人って感じがします。こんなに大きくて立派なエンパイアクラブ、お休みなんてずっと寂しいって思ってたんです。ご主人様がここを再建して賑やかな場所になったらいいなって、そう思います。私と一緒にここからエンパイアクラブを作っていきましょうね。